じゃあ、たくさんね、お話聞かせてもらいましたけども、うん、キヨちゃんが思う、うん、お寿司と、うん、寿司、うんうん、ね、これの違いっていうか、僕はもう別物だと思ってます、うん、ね、うちに週3回来てるお客さんが、うん、日本で何食べたいって言ったら寿司食べたいって言うんですよ。それぐらいみんな日本のお寿司は別物なんだっていうのはみんな知ってる。そうな、逆に日本の人の方が海外のお寿司に関して、まあ、違和感を感じてる人が多いと思うんですよ。もう海外、まあ、北米を中心としたお寿司というものはもうこの60年の間にどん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 進化をして、うん、独自の食べ物としてもう確立したと。それぞれの、まあ、国だったりとか、それぞれのお店で出てくる創作料理、創作料理、そのお店、その土地のお寿司楽しめばいいんじゃないかな、トライしてみればいいんじゃないかな。そうね、日本のお惣菜パンってあるじゃないですか、うんうんうん、あれってパンってもともと日本のものじゃないでしょ、うん、違う。でも日本に行くといろんな中にカレーが入ってたりとか、うん、まあ、焼きそばとかもうそれだけじゃない、今いろんなものが入ってるお惣菜パン、お惣菜パンっていうのが世の中にいっぱいあります。ある。でもみんなそれをこれはパンじゃねえって言って食べてないですよね、うん、そうだね、うん、だそれと同じように海外の人はこれは寿司じゃねえって言って食べないんじゃなくてこれはこういう食べ物としてこれはこれで美味しいじゃないかっていうことでみんなそれを楽しんでる。わかりやすい、うん、キヨちゃん今いくつだったっけ、ね、今47歳です。47、はい、でここ12年前だから独立したのが35でこの店を持ったと、はいはい、ね、卒業旅行でバンフに来たんですよ、うん、スキー、でスキーだけ、2週間、カナダにはワーキングホリデーっていうのがあるんだよと。ほうほうほう、それを使えば、誰でもカナダに住んで働いてすることができるんだよと、うん、1年半後ぐらいかなに、ワーキングホリデー取って。本当に来た来たそれがきっかけですね。その当時バンフに杉根屋という日本食レストランがあったんですよ、うんうんうん、そこに、お世話になって、うん、もうほぼ1年、ちょうど1年ワーキングホリデーの間中そこでお世話になって、うん、会社の方からは残ってもいいよ、ビザ出すよっていうふうに言われたんですね。でその時僕すごい迷ったんですよ、うん、確かにカナダに残りたい、でもカナダでそこで働いてみて、調理を勉強したくなったんですよ。あれ調理じゃなかった。その時はね、僕ね飲食店では勤めてたんですけども、ずっとウェーターだったんですよ。あ、そうなんだ。ホールね、ホールで働いてて調理は経験はなかったんですね。あ、そう、はい、これも不思議だね。そうなんですよ、そこで調理をしたくなったんですよ。ビザは欲しいけども、ちょっと僕日本で勉強してから機会があればまた呼んでくださいということで。勇気あるな、うん、ビザ取ってもらう話を聞いてまで日本に帰っちゃった。料理の勉強したいから、はい、だって保証ないもんね、はい、次来れるっていう保証がね。日本に帰って、でもまだ20、その時23だったのかな、まだ遊びたいのもあったから、うん、バイトで調理始めて、うん、でお金貯めて、でカナダにまた1ヶ月とかスキーしに遊びに来てたんですよ。で、ま、そうだった。それでお金がなくなったらまた日本に帰ってバイトして、でカナダ来てっていうのを2年ぐらいしてたんですよ。調理の勉強のために就職したんじゃなくて、うん、帰ったんだけど、まだ遊びたいのが強かったで、それを2年間ね、まあ、フリーターというような生活を続けて、25歳の時にもう遊び終わりっていうことで、日本料理のお店に、勤めたんですよ。就職した形ですね、まあ、3年間でなんとか形になるところまでは頑張ろうと思って、日本食、もう本当にゴリゴリの日本食に割烹に近いようなお店、料理長がいて、板長がいて、ホールにはおかみさんがいてというような、もうなんか典型的な、はい、うん、ちょうど2年経った時にカナダから今ちょうど枠があるよ、ビザ取れる枠が一人空いてるけどどうする、こう一つの区切りとして3年間なんとか勉強したいなとは思ったんだけども、
2年経った時に声がかかってきて、これ断ったら本当に次いつなるか分かんないなっていうのがあって、もう即答で行きます。27、28になるような時ですね。でまたそのバンフの杉の屋というところでお世話になって、そこでまあ6年経って、そこから今度はバンフの回転寿司、寿司バンフというところでお世話になって、うん、今も大人気だね、はい、そこでお世話になって、その時に僕は衝撃を受けて、お衝撃、うん、そこのお店はまあ回転寿司、日本でいう回転寿司なんですけど、うん、メニューは今のまあうちの原型になるようなスタイルなんですけど、うん、もう8割9割が、お寿司、巻物で、売り上げを賄っていると。ああ、だから天ぷらとか、うん、そういうものがない。もうほとんどない。もうサイドメニューは日本食レストランではなくてお寿司屋さんだからね。お寿司屋さん、うん、で、すごい人気、今もすごい人気なんだけども、うん、お寿司だけでこんだけやっていけるんだと、うんうん、商売として成り立つんだと、うん、そこで僕はすごい衝撃を受けて、うん、寿司屋をしようと、寿司だけの寿司屋をしようと、寿司だけの寿司屋をしようと。お、うん、それもターニングポイントだ。そうですね。そこで、まあ、2年弱かな、うん、お世話になって、うん、僕キャンモアでお寿司屋しますと、うん、キャンモアもこれね、またね、選んだ理由っていうのが、まあ、バンフに最初、住み始めて、うん、その当時はキャンモアに来る手段は車か自転車しかなかったんです。そうだよね、はい、そうだよね。で、休みの日に自転車でキャンモアに何回か遊びに来たんですよ。その時に山が近い、これがもう最初の印象です。バンフで山を見てるはずなのに、キャンモアに来ると山の近さが全然違う。わかるなそれすごいわかる。いやこれね、はい、声を大にしてる、田中さん分かってもないでしょ。全然違うんだよね山の見え方が、バンフとキャンモアは、うん、そうなんですよ、うん、そこで俺いつか分かんない、でもいつかキャンモアに住みたいって思ったんですよ。まあお店をするにあたってキャンモアでしたいっていうのがあって、うん、バンフじゃないんだよね、バンフじゃなくてキャンモアでお店したいっていうのが、まあ、住むのが先なのかお店が先なのかっていうのはまあいろいろあったんですけども、うん、まあ、まずキャンモアでお店をしたいとなって、で、まあ、その後今キャンモアには住んでるんですけれども、うん、ずっと僕はバンフに住んでました。7、8年前にキャンモアに引っ越してきて、そこでたまたま住んでたマンションに日本人がいるぞと、うんうん、誰だって言ったら田中君がいるぞ、うん、で、そうなの、あそこに田中っていうのがいるのっていう話で、で、どうもっていうことなんですよ。いい話を今日はありがとうございましたありがとうございます。本当にいい時間でした。ありがとうございました。It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same message.